開催ぐすうよ。わったやかっちゃんごありがとうございます、晴れて当選の A に預かります玉木デニーです。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。先ほどもお話をしたんですが、まず台風24号の被害を申し上げたいと思います。怪我をされた方もいらっしゃいます。それから今なお停電の最中で非常に難事をしていらっしゃる方々もいらっしゃいます。私の家の電気がついたのも実は今日の夕方ぐらいでして、まだ復旧に一生懸命昼夜を欠かず頑張っていらっしゃる電力の方々や行政の方々もいらっしゃいます。ぜひそういう方々にもですね、敬意を表し、また一日も早い県民の皆さんの、平穏な生活と、そして今24号は近畿の方に向かっています。また被害も非常に先ほどテレビを見ながら心配でしたけれども、ぜひ私たちがよその方への思いをぜひ沖縄からも届けられる、私たちもそうやっていろんな思いをいただいているということをお互いが心の支えにして、皆さんの復旧を支えていきたいと思います。どうぞお力添えをお願いいたします。さて、今回の県知事選挙、本当に私たち、私にとっても私たち家族にとっても非常に大きな決断でした。その経緯はいろいろもう説明することはありませんが、しかし私は自分がそのこれまでの人生経験を踏まえて、こんなにももう身に余る光栄はないだろうというふうに思いました。母子家庭で生まれ、先ほどもありましたけれども、父はアメリカ人、母はうちの暗中で、こういう生まれの、いわゆるそういう裕福でもない家庭で育ってきて、高等教育を受けたわけでもない、しかしいろいろな人たちに支えられて生きてきた、これはうちの暗中の中国に支えられていたので、いつか、世のため人のための仕事したいなという気持ちが漠然と思春期の頃からありました。それが市議会議員を皮切りに政治の世界に進むことによって、衆議院議員を4期9年間も務めさせていただき、無理人の会の先生方、そして中里俊信先生にも本当に私たくさんのご指導いただきました。本当にありがとうございます。そして今回の県知事選挙です。小長武知事が志半ばで救世されたという県民の皆さんの胸に大きな心の中に穴が開き、それに私たちも遺憾ともしがたい思いを抱きながらも、私にそのバトンを渡すという役目を仰せつかったこと、果たして自分にできるんだろうかというふうなことを、それからしかしこれはもしかすると僕の生まれた運命なんじゃないかなという自分の使命感と、いろんな思いが渦巻きましたけれども、家族にも相談をし、いろんな先輩方にも相談をし、これはもうあなたがやらなきゃダメだよという県民の多くの皆さんの後押しを頂戴し、晴れてこのようにさらに私に県知事として頑張れというその確かなエールをいただきました。本当に心から感謝いたします。ありがとうございます。この県知事選挙でとにかくみんなが生まれはどのような生まれ